巨人、小林さん、貴重な勝ち越しタイムリー。6回2死2塁大城が出てくる。代打かと思われたが、小林がそのまま打席へ。小林に代打出せ。小林に大城だろ。わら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 。小林が打つわけねえだろバーカ。中年のポテンヒット。誠司さんありがとうございます。すみませんでした。今シーズン初ヒット。小林すぎる打球で草。外野くっそ前にいたのに落ちて草。NP すぎてヒットになるの草。ツーアウトなのが災いしたな。小林、ガチで MVP へ。これには、ファンのお父さんもにっこり。世界の小林機関